そうそう。はい、どうも、猫です。皆さんもこういう経験ないでしょうか？アイコスがなくなって、またコンビニに買いに行ったり、正直めんどくさい。そして今日は雨なんでね、出るのもめんどくさい。そういう時ですね。タバコでも吸いたい。でも買いに行くのがめんどくさい。そうなった時、そのための商品紹介していきたいと思います。今回はですね、以前も紹介してもらったこのベプロクさんから出てる、ターレス。イージーベイプのターレスですね。こちら、商品紹介。させていただきます。こちらですね、以前紹介したこっちの持ってるんですけど、こっちよりさらにグレードアップしたということで、中身の方開けていきたいと思います。では中身の紹介していきたいと思います。今回ですね、びっくりしたのがこれ、分かりやすくないですか？説明書めっちゃ分かりやすいんですよ。今まではね、その文字で書いてて正直読むのがめんどくさい。見なきゃ、でも見なきゃ分かんないから結局見るんですけど、これならもう一発で目を通せば分かるみたいな。これ多分助かりましたね。めっちゃ助かりました。そして使い方がすごく簡単。中身の本体ですね、こちら結構な重量感あります。そしてここが磁石になってるんですよ。だからほら、綺麗に後ろに、この下が邪魔だと思ったらこうやって後ろに持ってこれます。これ結構便利ですよね。ベイプでいつも自分が思ってたのは、その口をつけるからさらして置いてたりしたら、なんか不衛生じゃないけど汚いじゃないですか。まあ自分の夢気ですよ。自分はそう思ったんで、こうやって今回カバーがつくっていうのはすごくありがたいなって思ってます。こんな感じですね。そして中身ですけど、充電ケーブル、カートリッジ、予備のカートリッジですね。こっちがショートの方です。ショートとロングがあります。こっちですね、プルムテック用ですね。こちらの商品なんですけど、やっぱ消耗品っていうのはやっぱ出るんで、アイコスにも出るし、やっぱり出るんですけど、交換しなきゃいけないっていうのがこっちのカートリッジですね。こっちがやっぱり何ですか、使いすぎて劣化するんでしょうね。よくわかんないけど、やっぱこれを交換しなきゃいけないよっていう。だからお好みで、もしそのプルムテックをするならこっち、これだけで、その、なんていうの、電子タバコだけのみを吸いたいっていう人はこっち。だいぶ仕様としては簡単かなと。めんどくさい作業がまずないですね。ちゃんとマニュアル書いてるんですよ、ここにも。今回ほんとわかりやすいです。こちらセットで提供いただいたんですけど、これにプラスやっぱリキッドですよね。リキッドが4種類選べて、その4種類の中からランダムで選べるんですけど、その4種類のランダムの中で選んだのが、ドライハードメンソール、バニラタバコ味ってのがあったんで、電子タバコはなんかタバコ味は美味しくないよっていう結構言われてるんですよ。その中で言われてたけど、ちょっと買ってみたみたいな。バニラあるから大丈夫だろみたいな浅い考えです。だからこれをまだまだ吸ったことないんですけど、こっちは吸いました。めっちゃスースーします。吸った感あるよって感じ。本当に電子タバコだけど満足する、これ自体が満足、別に苦じゃないなって。電子タバコを吸ってるっていうなんか圧迫感、無理してなんか吸ってるみたいな、最初はねやっぱ思ったんですけど、タバコをもともと吸ってた人間からすると、電子タバコって認められにくいのかなって思う、自分の中で思うんですけど、だけどこれはタバコを吸いたいなって思って吸った時に、こっちもそうだったんですけど、別にその違和感ないなって、正直のところですね。では使い方の説明をしていきたいと思います。こちらのボタンを5回連続で押します。すると青く点滅し、ここからあとはボタンを押せば吸える状態ですね。バッテリー残量ですが、100% から 80% が白、そして 80% から 60% が青、60% から 40% が緑、そして 40% から 20% が紫、そしてもうないよっていう 20% から 0% が赤となっております。とてもシンプルな使い方だったと思います。今回はこれだけじゃないんです。こちらを使ってですね、自分は今アイコスを吸ってます。アイコスをこちらを使って節煙
できるかどうか、できればやめたいぐらいですね。やめれば本当に1万だいたい1ヶ月で1万5000円減るんで、全然こっちの方がお得なんでね、なので1ヶ月間こっちを吸ってみてどうなのか、辛いところがあるのか、それとも続けれるのか、こっちを使って本当にできるのかどうか、もう自分を、まあ自分を使ってっていうか、まあ自分を得するためなんですけど、やっていきたいと思います。頑張りたいと思います。どうも、猫です。10日目、今これとアイコスのアイコス兼用してます。仕事でだいたい15本吸ってたから、だいたい半分7本ぐらい減ってますね。2日で1箱ぐらいかのペースで吸ってますね。だから2日に一遍買うぐらいですね、今これ。はい、なので順調は順調です。いい感じ。別に苦じゃないですね、これを使うのは。全然もうきついきついっていう今はないです。実感は別に大丈夫です。はい、どうも猫です。こちら完全になくなるっていうか、使ってない。一日仕事に行くとき帰りだけしか吸ってません、今。アイコスはね、まだ15日なんですけど、合計3本使ってますね。だいたい15日目に3本だけだから、いつぐらいかな、だいたい11日目ぐらいからちょっとこれに全部、会社はこれにちょっとしてみようと思って、10日目あとの今この前の10日目から7本6本かなぐらい吸ってて、会社の中ではこれをちょっと使ってみようっていうことで使ってみてます。会社では本当に今これ完全にこれが主流ですね。15日目で今もう本当こっちは車で吸う感じだから、もう買ってないですね。1ヶ月毎日1箱買ってたんで、だいたい10日目で2日に一遍だから、もう初日からだいたいもうこれをもう主流として使ってるんですけど、きつかったらね、どうしてもきつかったら我慢吸いたいなって思った時はこっち吸ってます。ちなみにカートリッジは1個目ですね。15日使ってまだ変えてないです。まあ予備があと4つあるんで吸ってみたいと思います。では、はい、どうも猫です。私は今これだけで今やっています。今25日目ですね。25でも今アイコスは一切買っておりません。で、このフィルターを1個買いました。ここを1個変えて、だいたい2週間ぐらい持ったんかな。2週間ぐらい持って変えたらすごいなと思う。なんか買いたてはやっぱり美味しいっていうか、味が通るっていうか。で、これパチって言うんですよ。これ別にもう最初びっくりしたけど問題ないです。アイコスをやめて、さすがになんかタバコを吸いたいなって思った時はもうこっちに変えてます。ブルームテックにしてますね。ブルームテックを吸ってもう気を紛らわせるじゃないけど、まあタバコって歌ってるんでね、あの電子タバコだけど、だからこっちに入れ替えて吸ってますね。こっちの方が正直吸った感あるなっていうのはあります。こっちの方がだからタバコに、普通のプルームテックよりかは全然こっちの方が吸えますね。なのでこの調子でラスト5日頑張っていきます。はい、どうも猫です。30日経ちました。30日経って、こちらの方にアイコスから、こっちの方に変えることができました。イエーイ。もうアイコスは1本も吸ってません。買ってもないですね。こっちでもう全て収まってます。コストですけど、もうアイコス何日かな、もう25日ぐらいか、もうそれ以降からだんだんもう買わなくなって、ほとんどこっちで吸ってますね。7000円ぐらいで収まりました。絶対こっちの方が経済的ですよ。こっちの方が全然使える。でもね、一番辛かったのがやっぱりアイコス吸ってた頃に比べてなんか物足りないとか、そういうのがありました。そういう時はもうプルームテックにしてますね。プルームテックはまあ買ってるんですけど、でも今んとこ買ったのは1箱だけしか買ってません。なんか物足りないって思ったらもうこっちを吸うかな。キック感だったりタバコ吸ってる感があるなっていうのはもう
こっちで満足してたんで全然問題はなかったです。そしてアイコスはもう一切買ってませんから、アイコスが嫌だったところがその匂いがダメだったり、そういうのがありました。匂いもいいですし、こっちだってもう匂い全然いいし、なのでこれからもこれを吸います。そしてこれを変えたのが2回目なんですけど、だいたい2週間に1回ぐらい変えてます。それぐらいが目安って書いてたんで、ネットでも。だからだいたい2週間に1遍ぐらい持つよっていう話です。でリキッドの方ももうほとんどなくなったんで、また注文して買いますけど、そして体調の変化なんですけど、体調の変化はまあ正直自分今ジムに行ってて、走ったりするんですけど、もう息切れもなく普通にきつい運動してますね。前に比べると全然息が上がらなくなりました。なのでこっちを吸い続ければ本当にいいこと尽くしだと思います。もしタバコをやめたいよっていう人とか、節煙したいよっていう人がいるんなら、ぜひこちらを試してみてください。本当におすすめです。概要欄にね、料金とリキッド載せてますんで、ぜひ見てください。こちらの商品良かったです。1ヶ月使ってぜひとも試していただきたいと思います。毎週金曜日夜7時から動画を出しております。チャンネル登録の方よろしくお願いいたします。